最後の最後まで攻めながらの、試合だったと思いますが、今日の試合どう振り返られますか？そうですね、やっぱりここ一番でのクオリティの問題もかなり、見られましたけども、やっぱりしっかりと点数を取るということ、ここが重要だと思います。まあ、失点に関してはね、やはり一瞬の隙、センターバックあたりのもちろんポジション修正も含めて、やっぱりそこをね、湘南さんが逃さなかったということですので、まあ、そこは真摯に受け止めなきゃならないと思います。前半と後半少し湘南の勢いというのも変わったところがあると思うんですけれども、後半の3枚替え一旦したと思うんですが、そのあたりの狙いというのはどんなところにあったんでしょうか？そうですね、やっぱり体力の消耗もやっぱりかなり目立ったというところと、またフレッシュでね、勢いのいい選手を入れることによって、もう一つ前ではめていきたいという意図があってね、変えました。まあ、町田らしくクロスからの得点というシーンもなんかあるんじゃないかというシーンもたくさんあったと思うんですけれども。そうですね、まあ、期待してた以上のね、やっぱりこうクロスの精度っていうのがあまり見られなかったなっていうふうにも思いますね。ちょっとそこは残念です。はい。まあ、次もホームで戦うことになると思いますが、1週間どんなことを？そうですね、やっぱりホーム戦は続きますので、やっぱり一つここで勝たなきゃならないし、まあ、平川が抜けた状態にはなりますけども、ね、やっぱり彼がいない時に一つ勝たないとね、彼がいなかったから、いなくなったら、いたから勝ったってなって、まあ、そう思われるのもね、ちょっとあれなので、やっぱり選手たちはもう一回奮起させて、しっかりとチームをもう一回再構築したいなと思います。ありがとうございました。お疲れ様でした。